こんにちは、G リプトです。本日も仮想通貨、ブロックチェーン界隈のグッドファンダからバッドファンダー、チャートなどをまとめて見ていきたいと思います。このチャンネルの動画はコインポスさんの提供でお送りしております。コインポスさんが主催するアジア最大級のブロックチェーン Web3 カンファレンス WebX が今年も日本で開催されます。開催日は8月28日から29日、東京のザ・プリンスパークタワー東京で開催されます。今年は去年以上の規模で超ビッグゲストも来るとのことなので Web3、ブロックチェーンに興味ある方は間違いなく楽しめると思います。なんとなく雰囲気知りたいという方は去年の WebX 動画も期間限定で開放してますのでそちらもぜひ見てみてください。でまたこの WebX のチケットに関してはこのチャンネルからの購入で 20% オフというキャンペーンを行っております。概要欄のリンクから飛んでいただくと通常価格よりも 20% オフで購入できるようになってますんで少しでも興味持った方いらっしゃいましたらぜひリンクから飛んでみてください。あと、ここからいつも通り海外の状況を見ていきますと、昨日の米国のビットコイン現物 ETF のフローは、結果としては全体で、プラス 2.17 億ドルの純利を記録しています。内訳としては、ブラックロックの IBIT がプラス 3.49 億ドル、アークの ARKB がマイナス 0.96 億ドル、グレースケールの GBTC がマイナス 0.37 億ドル、他がビビたる流入となっております。ブラックロックの流入に助けられた形となりましたが、これで全体では18日連続のプラスとなっております。あと ETF 関連ではフランクリン・テンプルトンがアルト ETF の立ち上げを検討しているのではないかという報道が出て話題になっています。これも匿名の情報筋によるというソースのないものなんですが、ステーキング方針も検討しているらしいということで現在注目されています。米国の ETH が承認されてからですね、次はどのアルトが申請されるのかという話題は盛り上がってましたけども、具体的にファンドが動いているという噂が話題になったのはこれが初めてかもしれませんね。あとは香港証券先物委員会の最高経営責任者リョン氏がビットコインは代替資産として持続していると声明を出したこと、またスタンダードチャータード銀行のアナリストケンドリック氏がビットコインは米選挙前に10万ドルに達し、トランプが勝った場合15万ドルに達すると、いつもの強気な予測を出したことなどが話題になっています。ビットコインの価格は現在7万1000ドルあたりを推移しております。昨日発表された注目指標の方では、ユーロ ECB 政策金利が前回の 4.50% から結果 4.25% となりまして、ECB が4年9ヶ月ぶりの利下げを行ったことが話題になりました。これは昨日取り上げた要人発言通りの結果となりましたね。あとは米市場の方では、新規失業保険申請件数が予想の 21.6 万件に対して結果が 21.9 万件と、前回予想ともに上回る結果となりまして、雇用が悪化したことから、米ドル安要因となっております。ただ金利の方は昨日と同じ水準をキープしています。米国債金利が 4.30 を推移しておりまして、ナスダックが 19,020、S&P500 が 5,360、ダウ平均が 38,880、金ゴールドが 2,378 ドル、日経平均が 38,680 円、ドル円が 155.7 円となっております。個別株の方では、ロビンフッドのビットスタンプ買収計画が話題になっています。約2億ドル規模で、2025年上半期には完了する予定とされています。一部からこのロビンフッドは、もう仮想通貨取引やってるのに、ビットスタンプ買収する意味あんのかという意見が見られるんですけども、このビットスタンプは2011年から開業している老舗で、世界で50以上のライセンスをすでに取得している事業者とされてるんで、ロビンフッドの米国外への進出の大きな足がかりになるとされてます。ロビンフッドも米国内でうまくやってきたつもりだったんですけど、最近 SEC からつっつかれて、完全に米国外の方に舵切りしてますから、これが大きな一歩になりそうな感じがしますね。仮想通貨関連株はそれほど伸びてないんですけども、ロビンフッドは1日でプラス 6% と上昇しております。あとはキースギルが本日金曜日に YouTube のライブ配信を行うと発表したことも話題になっています。また自身のポジションをまた公開してまして、GME 株だけで 2.3 億ドル相当、GME のコールオプションで 3.2 億ドル相当と、その他キャッシュを合わせると合計 5.8 億ドル相当となっています。前回公開した時はどっちも2億ドル相当だったと思うんですけど、今回の上昇でまた膨らんでるみたいですね。GME 株は1日でプラス 47% の上昇を見せています。関連ミームもまた高騰してますね。こちらは相変わらずやりたい放題になっています。あとは前回4000万ドル相当のビットコインの購入を発表して話題になった医療メーカーのセムラサイエンティフィックがさらに1700万ドル分のビットコイン購入を発表と、さらに追加で 1.5 億ドルの資金調達をすると発表しています。セムラの経営者チュトリアンはですね、当社は引き続き現金でビットコインを購入する戦略を追求していきますと声明を出しています。医療メーカーなのかビットコイン買い増し企業なのか分からなくなってきてますけど、ただ株価は前回ほど影響してなくてですね、ちょっと下がっております。あとは先日から話題になっているマイニング企業関連では、
コアウェーブによるコアサイエンティフィック買収提案がコアサイエンティフィックの取締役会で否決されたようです。コアサイエンティフィックはですね、1株当たり 5.75 ドルで買収するという提案は同社の価値を著しく過小評価していると声明を出しています。この発表からコアサイエンティフィックの株価はさらに 9.7% 上昇してますね。あとはビットデアが ASIC の設計企業のデザインマイナーを 1.4 億ドルで買収と、両社の技術を統合した製品がすぐにリリースされる予定とされています。ビットデアの株価もプラス 4.4% と伸びてますね。先日からマイニング企業の動きが非常に激しくなってます。投資する側も注目してるんでしょうけど、企業同士の買収の動きも目立ってきてますね。ビットコインの先物の方では、OI が全体でプラス 0.1%、額としては370億ドル相当と、定値更新からまだ高水準を保っております。比率としては全体ではロングが 67.6%、バイナンス面はロングが 51.4% と、先ほどの ETF フォローが公開されてから一気に上売りになっています。今後の指標としては本日6月7日に米雇用統計、6月10日に日本の GDP 二次速報、ノルウェーの CPI、6月11日に英雇用統計などが控えております。市場全体で見ると、また各国の利下げが注目されてまして、昨日から各指数が上がってるんですが、本日の米雇用統計の警戒からか、それ以上は伸びてない状態なのかなと思います。仮想通貨市場単体で見ると、先日から他の市場より先行してた分、ちょっと落ち着いてる感じがします。ただ、キーすぎるの煽りや、マイニング関連のファンだから、局地的にはまだ盛り上がってる状態なのかなと思います。ビットコインのチャートだけ見たら、抵抗の強そうな71,500から72,000あたりで弾かれた形となってまして、今朝6時時点では7万ドルまで落ちてます。昨日の時点ではこのまま抜けちゃうんじゃないかなと思ったんですけど、結果としては昨日のナスダック、S&P500 の ATH、また ECB の約5年ぶりの利下げが短期天井になって、雇用統計の警戒も相まって一旦調整となっています。ただ先ほどの昨日の米国の ETF のフローがまた全体でプラスとなっていることが公開されてからですね、また強くなってまして、上向きになってます。時間しては上値が右肩下がりになってまして、少し弱い形に見えますけども、これも結局は本日の米雇用統計の結果次第でどうにでもなりそうな範囲なのかなと思います。結果が良ければまたリスクオン相場となって株価各指数とともに上がってですね、一気に A 定値コースになると思いますし、結果が悪ければリスクオフで週末を迎えるんで、短期調整になる可能性もあるのかなと思います。ただ ETF の流入も収まってないんで、下がったとしても一時的になりそうな雰囲気はありますね。一旦下がればですね、DMM の資金調達が間に合って、DMM 側は非常に喜ばしいことなんですけども、これもどうなるんでしょうかね。チャートだけ見たら、上は引き続き71,500、72,000を抜けられるかどうか、下は7万を割った後ですね、68,000あたりで耐えられるかはショットになると思います。今後の市場のどこに引き続き注目ですね。あとはイーサーですね。リステキウムプロトコル、エーゲンレイヤーの TVL が200億ドルに到達したのが話題になっています。これ個人的にはすごい意外でしたね。エアドロ計画は不評で、その時点で資金流出が止まらずに、ずっとしぼんでいくのかなと思ったんですけども、その後の割り当てとロック解除のタイムライン変更から再度指示されて、結局 TVL が増え続けているようです。現在 TVL ランキング1位のリードは364億ドル相当となってますが、もう半分以上まで迫ってますね。世代交代となるんでしょうかね。イーサの価格は現在3,800ドル、BTC 建ては 0.0537 と、昨日の上昇からまた下がっております。先物の方では、OI は全体でマイナス 1.3%、額としては162億ドル相当、比率としては全体ではロングが 74.8%、バイナス面はロングが 73.0% と、こちらも一時的に上売りになっています。昨日 BTC 建ても一時強くなってましたけども、市場の下落とともにまた落ちてます。米国のスポットイサイティープのファンダもあれから全く出てないですし、空気みたいな感じになっちゃってますね。チャートだけ見たら3,800の攻防で耐えてまして、ここで再度反発するとなるとまた強い形が作れそうですが、ここを下抜けするとなると3,600コースが見えてくる形になってます。シャーシもビットコインより厳しい形になってますが、市場の流れについていけるのか、イーサの今後にも注目ですね。あとここからその他の動向になります。クラーケンが1億ドル以上の資金調達を予定しているのではないかという噂が浮上しています。これも関係者筋によるというソースがないものですけども、来年の IPO に向けて今年中に資金調達を完了させるのではないかと言われています。仮想通貨業界の IPO はですね、この前もサークルとかも IPO を目指して拠点を米国に移してるなんてことも話題になりましたけども、IPO ラッシュになるんでしょうかね。あとは300万ドル相当の NFT 詐欺と言われている
エボルブドエイプスの運営者3人が起訴されてます。エボルブドエイプスは2011年に BCG っぽいものの立ち上げを PR して NFT を販売してたんですけども、資金調達を終えた後、ゲームを開発せずにサイトを消して資金を持ち逃げしたと、通信詐欺とマネロン容疑で起訴されてます。2021年だけじゃないですけど、この程度の詐欺なら腐るほどありましたよね。私も死んだ NFT 腐るほどありましたけど、300万ドル規模だったら、こういうケースたくさんあると思いますよね。どっからどこまでがセーフで、どっからがアウトなのかわからないですけど、そのゲームを開発しなかったっていうのが、詐欺に該当して起訴されたんですかね。ゲーム開発してるふりして何年もリリースしてないところもたくさんありますけどね。この規模が有罪となると、過去を遡るとどんどん出てきそうな気がしますよね。こういう細かいものからやっていくと、いずれこういう事例がなくなるんでしょうかね。NFT ラグと言われているエボルブドエイプスの裁判の動向にも注目ですね。あと、ここからアルト関連になります。テレグラムの CEO ドルフが新たな決済システムテレグラムスターズを発表しています。ユーザーはテレグラムを通じてサービスに対して支払いを行うことができ、アプリ開発者はスターズをトーンに交換することができるため、迅速に報酬が得られると。また、アプリや Google などは支払いに対して 30% の手数料を取るんですが、テレグラムスターズでは、スターズはアプリの宣伝に再投資すれば、手数料をほぼ 0% にすることができると、他との優位性もアピールしています。この影響からか、市場全体が厳しいながらも、トの価格は上昇しています。トの価格は 7.5 ドル、BTC 建てはプラス 6.6%、時価総価10位ですね。また ATH 更新しそうになってます。最近のノットのリリースもそうでしたけど、テレグラムとドロフの後押しがずっと続いているのが強いですよね。テレグラムの IPO の話題もありましたし、非常に強くなってます。次の目標は10ドルのゼロキルになるんでしょうかね。さらに上へ迎えるのか注目です。あとはサンドボックスが転換社債を利用して2000万ドルの資金調達を報告してます。アニモカブランズ、キングスウェイキャピタルなどの主導によるものとされてます。サンドボックスは2025年までにモバイル向けの分散型メタバースを公開する予定とのことで、それに向けた資金調達の一部とされてます。サンドの価格が 0.46 ドル、BTC 建てはプラマイ0あたり、時価総価100位ですね。久しぶりのメタバース銘柄の話題となりましたが、そこから浮上できるのか注目ですね。あとは昨日10億ドルで話題になってましたタイコが各取引所に上場してます。タイコは2022年にプロジェクトを開始、7つのテストネットを経て先週メインネットをローンチしてます。ビタリックは最初のブロックを提案したことで話題となったゼロ知識証明系のイーサの L2 となってます。界隈ではエアドロで置くとか、また夢あるなみたいな話になってますけども、タイムラインに流れてくる実際にノード立てた人の投稿を見るとですね、送った人は5万ドルくらい突っ込んで、複数のノード立てて1年くらい待ってたみたいなんで、それ相応のリスクを背負ってるんですよね。よく巷で見るようなお触りしただけでもらえるとか、そういうレベルの話ではないんで、その辺は勘違いしない方がいいとは思いますけど、でもそこまでいかずともですね、ちゃんと働いた人、貢献した人が成果出す業界になってますよね。ただこういう影に隠れてですね、スキャムが何倍もあると思うと、なかなか素人がどうこうできるような業界でもないのかなとも思ってしまいます。タイコの価格は現在 2.9 ドル、総発行枚数は10億枚なんで、総発行枚数換算では時価総額29億ドルでしょうか。時価総額ランキングでは50あたりになります。上場後未だ価格を保ってますが、ここからさらに上へ迎えるのか注目ですね。あとミーム関連では、ハルコ・ホーガンが空のミーム、ハルコを PR したのが話題になってます。その後トークンは上昇してるんですが、ホーガンが投稿を削除した後急落してまして、いつものミームチャットになってますね。ほんと最近ね、著名人のミームが話題になってまして、いつものバブルムーブになってますよね。毎回バブルになるとスターが案件を受けて同じような展開になってますけど、まさかハルク・ホーガンが、受けるとは思わなかったですね。で私はね、昔から格闘技好きで、今でもボクシングとかキックとか総合とか、いろんなのをよく見るんですけど、入りは小3のプロレスからでしたからね深夜のね、新日のやつを録画して、それでも足りずに、TSUTAYAとかで WWE とか、海外のプロレス借りてめちゃくちゃ見てましたから、リアルタイムのやつじゃなかったかもしれないですけど、ムタが海外行ってたやつとか、ホーガンもそうですし、アンダーテイカーとか出てたの見てましたね。学校でアックスボンバーとウエスタンラリアットどっちが強いんだとかね、足音主が死ぬほど痛いとか、やってた覚えありますけど、そのホーガンがね、ミームやっちゃうってちょっとショックです自分勝手な願いかもしれないですけどね、スターのままでいてほしいなと思いましたね。
今日はこのところですけど、何かありましたらコメントいただけるとありがたいです。よければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。